J リーグ2025シーズン J1 リーグ第8節横浜 FC vs ヴィッセル神戸。神戸はエリキを補強して本当に良かったね。クリスマン選手スタメンで見たいです。ヴィッセルは前線にボールロストの少ない選手が大迫以外にも欲しいところだね。神戸ようやく勝てたね。でもまあギリギリの戦いだったな。エリキは神戸の救世主になってるね。エリキがいなかったらと思うと怖すぎるね。神戸は今のサッカーだと連勝を続けるのは厳しい。ここから監督の手腕が問われると思う。横浜 FC も神戸相手にギリギリの戦いだと思う。切り替えて次で勝とう。